柔らかな午後に僕は遅い朝食を一かけらのパンとコーヒーで思い描いてる僕は今ここにはいなくてただけだるさ眉のように体を包んでるんだこのところ崩れがちだった空にもめいてく理由はあるんだけど何よりあまり僕が変われないでいたことそれに慣れてた自分が嫌だったんだテーブルに落ちた午後の日差しは手のひらでそっと触れると暖かくて冷めてしまった僕の情熱を温めるにはそれだけで十分な気がしたI'm not afraid to die.